皆さんこんばんは。剣心の続きやっていきたいと思います。さあ戻ってきました。とりあえずね、傭兵いないかな。傭兵、おお、いるじゃない。あ、隊長いる。あ、これそうじゃない。これはおい、ボディーガード欲しい。2000キャットだ。よいしょ、洗った。他には、おお、傭兵じゃないこれ。お、誰か話しかけろ。あれ、テックアンダー来たね。あれ、傭兵の人どこ行った。おっと、詰まってんな。ちょっとちょっと待っていい。傭兵をちょっとポートリエ。あれ、さっきあれいなかった。今おかしいな。あれ、テックハンターの人だった。そういうこと。普通に傭兵ギルドの人いるよね。どこに行った。ちょっと話しかけられないかな。邪魔だな。一旦こっち出なさい。よし、さて行こうか。傭兵さんいないですか。雇いたいんです。あれ、隊長いないね。形成結果でしょ。テックハンター、いや、傭兵いるでしょどっかに。隊長、隊長お願いします。ボディーガードです。よし、動き出した。ここら辺の上のは違うね。うん、結構仲間になったんじゃないこれで。よーし、たこれでね。今日はこっちの方にある奴隷市場の方をちょっと様子見ていきたいなと思います。こんだけ人数いれば大丈夫だろ、さすがにね。え、見てください、この人数。さあ行くぞ。これだけいりゃね、ちょっとご挨拶ですよ。場合によっては、あれですね。おっと、戦ってんね。あそこの動物たちもみんな、ちょっと狩りながら行った方がいいかもしんないね。やられてんの、誰だこれ。人間がやられたのか。死にかけ反乱の夫がいるじゃない。よし、奪っちまえ。よし。ポートリエ奪っちまえ。ハートプロテクターは売れそうだね。あとはちょっと残念ながらな、あ、頭ないよりマシかな。つけとこうか。367か。こいつはあれだな、奴隷省へ引き渡しましょう。こっちの方だね、確かね。よし、急ごう。なんかポートリエのマーク、なんかすげえ人間担いだマークになってる、これ。新しいアップデートですかね。なん かマークおかしくなったね。人担いでますよってことかな。まあ、ちょっとこのおかげで、移動速度が遅いんですけれどね。まあ1日分ならどうにかなるでしょう。ちょっとね、賞金首仲間に入れたいけれどね、難しいよね。ノーフェイスもいるんだけど、あそこ行くのはちょっとね、辛いよね。ピークシングいるしね。草の海賊いんな。あれとやり合うか。場合によってはありだな。ここら辺だったよね、確かね。ウェイステーションからこっち側だった気がするんだけどね。で、せっかくなので、4000、あ、スラルは美味しくねえな。やり合ってんな。草
草の海賊とあれやり合ってるな。まあいっか。さて、お、ちょっと待って。ああ。なんてこった。大変なことになった、みんな。やばい。みんな戦って。大変だ。あー、ジェローム倒れたー。いやー、きついきついきつい。倒してくれーみんな。大丈夫みんな。ポートリエ。いやー、カマライにやられた。なんてこった。いやー、倒れていく次々と。頑張ってるのはいいけど、いやきつい、やばかった。あ、みんな倒れたわ。あれ、ポートリエなんかおかしくなっちゃったけど大丈夫かなこれ。あ、何、今度ブラッドレイダーじゃ来ちゃったね。ちょっとまずはやばいね。サトニールさん死にかけだって。修理キットがない。ポートリエはちょっと自分自身応急処置やるでしょ。死にかけサトニールをどうにかしないといけないな。やはり、ベイダーさんがちょっと、修理。いやあ、危ねえ。ちょっと油断するとこれだよ。ほんと困っちゃうね。すぐ足やられちゃうんだから。ああ、いいね、いいね、いいね。倒してくれた。ああ、なんとかなったか。なんか奪えるもあるかな。いやー、今度隙間うろついてんだよなー。待って、53とかちょっと強くない？あれ。大丈夫かな？やばいね。あーっと、向こう戦いに行った。とりあえず奪えるも奪ってこ。ハートプロテクターはお金になるね。よし。あ、で武器もお金になるか、地味に。よし。さて、武器奪って。21の35。まあこの持ってるスケルトン跡のやつの方がいいでしょう。あ、でも近くボーナス、ジェローム交換する。あー、やべえな。ちょっとね、もうベッド立てとこう。急がないとやばい。このままでは私たち、ああ、そっか、装備できねえのか。はい、よし。とりあえずみんな寝て。よし。ああ、起き上がってんね、いいね。やばいやばい。さて、近づく敵を。いやー、まだ来た。またブラッドレイダー。
さあ、倒せ倒せ。起き上がろうとしてるやつら倒しとけ。よしよしよし。フォートリエはどうせ戦わねえんだから。で、これ大丈夫だね。よし。カマライネをね、寝かせつつ。よし。ちょっとでも戦闘入っとけ。よしよしよし。起き上がるとしてどら。あ、やばい。やばいぞ。うわ、いけ。ダスビーダー。ビーダー強。いけ。ほい。よしよしよし。頑張って。あ、ちょっと待って。敵の方が数多くない？あ、痛い。あ、いいね、いいね。よしよし。武器を没収する元気がねえからな。よし、なんか向こうの方でまだうろついてんだよな。大丈夫でしょうか。いやー、傭兵とかいて助かったね。よし、ポートリアとりあえず撃って。味方に誤射でもいい。誤射率上げとこう。よし。とりあえず大丈夫そう？少しずつ悪化してるか。ちょっとし直しとこうか。さあ、頑張って。我々はちょっとずつでも強くならないといけないんだ。やばい、やばい。大変。いやー、隙間来た。やばい、やばい、やばい、やばい。はい、倒して。ジェイドさん死ぬ。やばい。はい、倒して。早く。殺される。死んじゃう。倒して。ジェローム。いや、危ない。やばい。あー、トルパやられてない？やばいな。はい、どうしてどうして。いやー、向こうでまたうろついてんのいる。やばい。よし。やべえな。犬が起き上がってきた。大丈夫かな。比較的こっちの方がやべえんだよな。よし。撃て。ダメか。あれ？倒れてんじゃないですか。さあ、あんましちょっと戦線広がんないでほしいな。よし、援軍が来た。我々を守ってくれ。カマライネ急げ。うちの主力のベイダー卿をベッドに寝かそう。優先的に強い人間をね、早めにちょっと寝かしておかないとやばいね。はい、急いで守ってくれ。ちょっとベッドの数足んないね。よし、あとポートリエが構わないね。ちょっとポートリエ取引これ持ってサット兄さん修理しに行こう。ジェイドさん良くなってきたな、ある程度。
トルーパーがちょっとあれだな、一部分だけやられてるだけなら急いで、ね、寝かして、これも担いで、すげすげ、よし、これ下ろして、さあみんなでかいく、よし、すぐ一日経っちゃうよ。これ危なくない？これ。で、これダメだね。おい。どっか捨てて。おるす。で、ドルパ寝て。ベイダー鏡も大丈夫かな？ある程度回復してきたね。オッケー。ドルパ寝て。よし。なんとか我々は戦わずに済んでいるな。いやー味方いないときつかったね。よかったよかった。よし。なんとかなったな。あとはここら辺の回復待つだけだな。ある程度回復しだしたら、こっちの子。トルーパーも良さそうだね。全体的にちょっと減ってる子たちを。よし。ちょっといろんなとこにばらけちゃってるけどね。ああ、また犬いるわ。やばいな。て、傭兵たち頑張って。よし。ほぼ寝てるだけですけども。やべ、人狩りがいる。大丈夫かな？大丈夫そうだね。多分。おお、人狩りがどっからともなく集まってきたな。ちょっと怖いな。よし、寝ている人間は大丈夫だね。ただ寝てる人間は。よしよしよし。勝手に奴隷にしてていいよ。そこら辺は。カモライネンも寝て。どうしようがいいな。行くぞ。どうせ。あ、待って。致命傷。一発で痛いダメージもらったな。ちょっと待てよ。これ邪魔なんだよね、こいつらね。ジェイドさん寝るでしょ？よし。結局、周りに味方いなくなったけど大丈夫？よし。あ、一応いる。いねえな。人狩りしかいねえけど。大丈夫か。とりあえず一旦離れたいね。どうにかしてね。そういうのよくないんじゃない？取ってこいって何？取ってこいって。どういうこと？まずいじゃん、また。逃げようぜ、これ。大変なことになる。やばいかもしんない。やばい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 。あ、やばいんじゃない？あ、やばいかも。やばいかもしれない。そういうの。逃げろ。逃げて。あ、やべえ、味方がいなくなった。いや、隙間いるし。いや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 、そういうのよくないって。いや、完全にお前、いけ、頑張って、きついって。はい、どうして。倒せ倒せ倒せ、囲め囲め囲め。はいはいはい。いやー、倒れる。いけ、危ない。あ、
やべえ、味方どこ行った？やべえな、おい。うろついてんだもん。うろつきすぎでしょ。ちょっと待って。でも人狩りでしょ？いつこいつらが牙を剥くかってとこだよね、これね。で？いや、全然道半ばだけど。いや、私たちのことは見ないでください。ちょっと一旦離れよ。どこが安全だ？どこも安全じゃねえな。こっち何いる？あれ？こっちは、あ、味方いるね。こっち逃げよう。急ぐんだ。あの犬たちから避けつつ味方のもとへ行きましょう。よしよしよし。なんとかなっていくかな。よし。大丈夫かな。あれ、遊牧民やられてない？傭兵もやられてっけど。よくないね、そういうの。よし。おかしいな、俺たちの雇った護衛が、一気にいなくなってしまった。よし。なんとかなったか。とりあえずみんなで移動しよう。ジェイドさんがやばいな。また腕飛んじゃうかもしれない、そのうち。お。いるね。無尿ね。お！常人がいるぞ。ちょっと待って、90。これどう思う？これ。1万8000で90だよ、これ。いけるか？ 100 だぞ。我が部隊でいけるか？こいつを倒せ、大きいぞ。よし、遊牧民と協力しろ。一匹だな、よし。痛い。囲め、囲め。いけ、なんとか。よし、削れ。あー、ジェローム。ジェローム、頭割られた。よしよし。あー、強いね。だがだがだが、いけるいけるいける。よし。撃って、よしよし。入れろ。頑張ってくれ。ムニョネ。ムニョネも。はい、ムニョネ。いやー。倒せ。ほい。うわ、強いね。痛い。よし。なんとか。ジルさん、足飛んじゃう。ああ、奥から、傭兵来た。傭兵も、援護に来て。えい、倒れてく。こいつだけでも、頼む、いや、痛い。行け。おっと？待って、武術81じゃん。やばい。これが絶望的なんだよ。武器奪ってもね、この状態になっちゃうから。行け。よし、傭兵来た。行ける。頼む。1万8000。これで今回のチャラになる。よし、防戦一方だな。囲め囲め。よし、攻撃させるな。いいよ。こっち側から動きだ。ベイダー、攻撃して。やばい、ダースベイダーに当たっちゃう。ちょっと当ててよ、早く。よしよし、来た。ああ、売れるでしょ。売れるもん持ってるね。いただきだぜ。ああ、これは近くボーナスが下がっちゃうか。これいいんじゃない？担げ。よし、待って、どこ行く君たち。よし、ポトリエ。器用じゃないか。ああ、近くボーナスもこれでつくしね。ズボンもいいのあるじゃないですかね。
あ、攻撃ダメージ軽減。器用さ。これも装備しとこうか。シャツね。持ってる装備が全然違うんだよな。熟練等級か。ないよりマシか。持っとくか。砂嵐耐性があるね。知覚ボーナス関係ない人に頭かぶせちゃおうか。やべえな。死にかけたぞ。これいくついったら死んじゃうの、ジェローム。ジェロームを治療せよ。ああ、人狩りとやってんね。あれは関係ないけど。ここは、いや、巣があるなあ。たどり着けないじゃん、全然。あれ、どっちだっけ？向こうじゃねえよな。多分こっちだよな。あれ、全然わかんなくなっちゃった。あれ、ここら辺じゃなかったっけ？記憶の彼方にあるのは。どっちにしても、また、ベッド必要だね。すぐベッド必要なんだから。よし。ジード。よし。ちょっとベイダーさんだけ行ってみる？ベイダー教の一人旅大丈夫かな？あそこにいるのなんだ？人狩りだ、あれ。市場発見。近いな。ちょっとダース・ベイダーだけ行く？以上、ポート料これどうしちゃったんだろうね、これ。病気？なんか変なマークついちゃってるけどな。これ、装備のせいかな。あ、装備のせいだ。じゃあ、関係ねえわ。よし。ビーダー走れ。見えた。あそこまで行けば。1万8000キャット。90か。ちょっと思ったより強かったな。そっか。あ、ちょっと待って、どうしたの？大丈夫か？ちょっとやばいけど大丈夫か？頑張って戦ってもらうしかないね。ちょっとね。よし。とりあえずここは着いたな。はい。よし。ゲイリー。あ、レイ君がいる可能性があるんじゃない？ダメージ食らってるけど大丈夫かな？まあ、ここは地道に強くなってもらうしかないね。よし、行こう。よし。ちょっと待ってね。ちゃんとお金もらわないと困っちゃうからね。1万8000。お金ください。よっしゃー。さすが。1万8000ゲットだぜ。ちょっと仲間増やすぞ。強い。海賊強い。あれ？あれ、うちの傭兵たちどうしたの？いないけど。やばいね。倒れてるわ。お！レイ君いるじゃないですか。ちょっとレイ君仲間に入れて。ティンメルマンス入れる？やる気満々のシェフだよ。ちょっとギャレットどこ行った？ギャレット。ギャレット。どれだ？ヘッドショットさんいる。お、いいね。じゃあね、ちょっとまずヘッドショットさん入れようか。皆からヘッドショットと呼ばれているんだ。理由を教えてやろうか。頭にどう関係が？その通り。
たくさんの頭を打った。正確には奴隷の頭だ。そのせいで夜眠れないことがあるかって。いや、悪いやつだな。気に入った。ほほう、なら失業中の砲兵を雇うってのはどうだ。砲塔に配置してくれってような話を聞こう。腕は確かだが7500キャットの値札がついてるぞ。雇い入れよう。よっしゃ、いった。ヘッドショットさん入りました。今度はプロよ。プロの砲台入りましたからね。これクロスボウを早速入れてあげないとやばいね。お前どう考えても一般市民じゃねえだろう。ねえ。よし。じゃあ、あとはちょっと、レイ君を仲間に入れたいな。帝国農民のレベルじゃないからね、みんな。強さが。ギャレットさんに話しつけようか。これ？あれ、ギャレット話しかけらんねえけど。あれ、どういうことだ？ギャレットさんに話しかけらんない。あれ？そんなもんだっけ？話しかけらんないね。ちょっとしょうがないな。ということでね、とりあえず今回は、ヘッドショットさんですね。仲間に入れましたので、今回は一旦ここで閉じましょう。で、まあ、こっちの状態ね、どうにかしてですね、ここに、このドレーションのここにね、こっから次回始められたらちょっとね、スタートしたいなと思います。ちなみにどんな状況？ちょっと立て直すのに時間かかりそうだね、これね。あれ？常人がいるけど。これは頑張って急いで逃げる必要がありそうですね。ということで、また次回お楽しみに。さよなら。